んにちは、みじゅです。今回は S660 をレンタルしたので、こちらを乗車して初めての MT 行動デビューをしたいと思います。私は、2021年の7月にオートマ限定解除を行ったので、今回が初めての行動デビューとなります。いやー、ちょっと緊張するんですけど、まあ、安全運転で走っていきたいと思います。こちらの車両、外観からね、ちょっと見ていきたいと思います。もう映像は出しているんですけど、例えばこちらのホイール、後方は16インチとなっておりまして、かなり大きめです。そして私の腰よりもボディの高さが低いです。なので本当にちっちゃく見えますよね。でサイドミラーはこういう風に横長のものになっております。でエアーダクトが各所についております。こういったところもスポーツカーらしさがね、出ててかっこいいなって思います。こちらにもあります。各所に散りばめられています。そしてハンドルなんですけど、こんな感じで細長いタイプで開け閉めができます。後方を見ていきたいと思います。こちらはミッドシップエンジンなので、後方にエンジンが乗っております。ホンダのマークがね、チラ見えするのが可愛いです。ちょっと開けてみたいなって思うんですけど、この後開けていきたいと思います。こちらはテールランプです。 LED ライトとなっております。そしてマフラーは後方にセンター1本出しとなっております。はい、こちらのレバーを引き上げると、はい、後方のエンジン部分が開閉できるようになります。片手でも一応持ち上げることが可能でした。でこちらのエンジンなんですけど、 NBOX と同じものになります。 NBOX ターボと一緒かな。こちらの S6 がターボ仕様なので、はい、同じものが使われています。内装を見ていきたいと思います。はい、こちらのペダル類は吊り下げ式となっております。6速 MT です。そしてこちらの座席下のシートは S660 のね、ロゴが入っていたりして、まあ、こだわりがね、あの各所にあるかなって感じがします。こちらのレバーを引っ張ってみます。そうすると、はい、フロント部分ですね、こちら前方、普通の車っていうか、まあミッドシップじゃない車はこちらにエンジンが乗ってるんですけど、 S6 の場合はこちらがトランクルームとなっております。左右のこのストッパーを取ってあげて、で蓋を開けると S6 のホロが入るようになっています。まあ、ちょっとした収納なんですけど、まあ、荷物は乗らないかなって感じですね。オープンカーにしたらホロが入るので、まあ完全に使えなくなってしまいますね。ただまあこれは荷物を乗せるような車じゃないので、まあこの点はね、仕方ないかなって思います。で片手でも全然、はい、出し入れ開け閉めができます。で閉める時も楽ちんです。こんな感じで簡単に閉まります。内装を見ていきます。シートがこちらです。シートは厚みがあって座り心地がすごい良かったです。ドアが想像よりも剛性があって、めちゃくちゃしっかりしてます。ドアの厚みがね、すごいの。なので結構小さくて安全性能怖いなって思ったんだけど、結構しっかりしてて安心感はありますね。でドアの内回り、こちらはハードプラなんですけど、ここがカーボン調になってたりして、まあ、結構質感高く見えるように工夫されてるかなって思います。でこちらがシートヒーターがロー、オフ、ハイでつくようになってます。これは助手席にもついてます。でこちらがミラーだね。はい、でこちらが左右のウィンドウのスイッチです。ただオートじゃないのがちょっと青って感じですね。でこちらリア窓がちっちゃく開くんですよ。これがめちゃめちゃ可愛いので、ちょっと見てほしいです。開けます。かわいい。ステアリングは D 型です。で太すぎず細すぎず、持ちやすい太さですね。そして質感がこの辺はちょっとなんだろう、ベロアっぽくなってて、でこの下回りと
あと上は本革巻きになってますね。普段持つようなこの辺あたりは全てベロアで触ってて心地いいです、気持ちいいです。でこのクルーズコントロールあたりのこのパネルがちょっとカーボンチックになってますね。この左右がカーボンチックになってて質感が高めになってます。でメーターはこんな感じでデジタル表示になってます。でこちらのエンジンスタートボタンはこのウインカーボタンと延長線上にあるので、ちょっと押すときにねここに手が重なる感じでちょっと押しにくいかなって節はありますね。でこれはナビじゃないんですけど、まあ、ナビ置くとしたらちょっとこういう風に出っ張った形で外につける形になりますね。はい、エアコン送風口がこの辺 で物理スイッチでエアコン類があります。でハザードランプは押しやすい位置にあります。でこの辺はスピーカー関係かな。で電源があって、はい、こんな感じで、はい、音量調節とかこの辺でできるようになってます。はい、でちょっと下に行くとここはなんかちょっとした携帯とか置けるかなっていう物置がありますね。でこれがシガーソケット HDMI がついてるんだ。 HDMI で、はい、USB がついてます。でここがなんかメッシュになってて面白いですね。スポーティー感ありますね。で、はい、こちらシフトノブです。シフトはかなり質感が高いですね。かっこいい、スポーツカーっぽいですね。本革でステアリングもかっこいいね。ちょっと動かしてみたいと思います。1速、2速、3速、4速、あれ、5速、6速で、リア、バック。ちょっと私シフトノブのね持ち方がねまだ怪しいんですけど、こんな感じ。ちょっとねオートマ限定解除してまだ1週間しか経ってないんですよ。なのでちょっとねシフト操作がねまだおぼつかないんですけど、はい、多めに見ていただけると嬉しいです。はい、こんな感じで6速ですね。6速 MT になってます。はい、でセンターコンソールあたりは、はい、これパーキングブレーキ、はい、ブレーキがあって、はい、こちらなんかちっちゃい小物入れがありますね。センターコンソールは結構細身です。そしてハードプラになってます。でダッシュボードはこの辺は革で結構質感高いんですけど、まあ、こっちはねハードプラになってます。でちょっと傾斜があって盛り上がってる感じですね。でボンネットは見えないです。なのでちょっと左前の位置が全く見えない状態ではあるんですけど、まあ、これは慣れかなっていう感じがしますね。で助手席の下あたりは、まあ、質感の高いシートがあって、うん、いいですね。で、はい、ドア周りもこちらカーボン調で質感が高くなってて、でシートヒーターもついてるしね、いいですね。でミラーはめちゃめちゃ極細です。めっちゃ細い、めっちゃ細いので、まあ、下は見えないですね。横しか見えないって感じですね。割と小さめでスポーティーだからかっこいいんですけど、まあ、見やすさとか考えるとちょっと微妙かなって思います。続いてサンバイザーなんだけど、サンバイザーがめっちゃ可愛いの。ミニチュアマジで可愛い。ほら見て、これが15センチだとしてこんなにちっちゃいです。グーやるとこんな本当にちっちゃい、ミニマムな本当に最小限のサンバイザーなんですけど、まあそうですね、フロントガラスが結構傾斜してて視界が少ないんですよ。なのでまあこのくらいで十分かなって思います。だってこれ出したところでもこんだけしかね隙間がないので、もうこれでもでかいなって思うぐらいのね狭さです。でセンターコンソールの真ん中はなんかちょっと滑り止めのちょっとした携帯とか置けそうなスペースと、あとドリンクホルダーが1箇所あります。まあ本当に収納はかなり少なめですね。普通の軽自動車よりも全然少ないと思います。ただまあ走りを楽しむ車なので、まあこれはしょうがないかなって感じがします。で後方にフックがあるので、まあちょっとしたものならね引っ掛けられるかなって思います。大丈夫かな。ちょっとさ、ハンクラの位置を探っていい？あ、ここね。オッケー。え、怖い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 。あ、意外といけたわ。
ここが邪魔だからちょっと覗き込んで信号を確認する感じ。このまますぐでいいのかな。シフト操作って煩わしいもんだと思ってたけど、やり始めるとめっちゃ楽しいね。マニュアルの方がなんか運転してる時になんか機械操ってる感がすごいあって、すごい普通の車を走るよりも楽しいわ。その後山道もちょこちょこね走って練習してみました。カーブ手前でシフトダウンとかそういうのも、まあ、まだね慣れないので、これから練習して上手くなっていきたいなって思います。やっぱり乗る時間が多いだけ上手くなると思うので、これから徐々に練習していきたいと思います。ということで、はい、こちらちょっくら寄ってみました。日本平夢テラスというところになります。展望台が結構見晴らしがいいので立ち寄ってみました。めちゃめちゃ綺麗で新しいんですよね。で、展望台からはこんな感じの景色が見えます。富士山も遠くに見えてかなり綺麗です。静岡市の方からってちょっと富士山遠いんですよね。だけどこちらはね結構高い位置にあるので見晴らしが良くて富士山もよく見えます。こちらの建物すごい近未来的な建物なんだけど、木のぬくもりがあるいい感じの建物ですね。
なんかカフェとかもあったので、よかったら皆さん立ち寄ってみてください。いい景色でリフレッシュができました。行ってよかったなって本当思います。屋外だしね、密にならないし。はい、そしてまたちょっくら走ります。ここから日本平からちょっと10分ぐらいかな、走ったところに移動しております。はい、着いたのは世界遺産三保松原です。初めて行きました。なんだかんだね、近いと行かないんですよね。まあ近いってほどでもないけど、まあ行かないんですよね。で初めて行ったんだけど、あ、こんな感じなんだみたいな感じで観光できました。はい、景色も良くて初めて来たんですけど、かなり気に入りました。この日はね、結構観光もしつついろいろ走れたのですごい楽しかったです。はい、初の MT 終了でございます。60キロ近く走って大満足でした。ご視聴いただきありがとうございます。ということで、はい、サムネ撮影もおまけでつけます。ご視聴いただきありがとうございます。